芸能人の方やスポーツ選手、そして企業経営者の方々などの寄付をですね、元にですね、基金を作ります。そしてその基金を活用してですね、さまざまな公益活動に結びつけていくと。で、今回はですね、本日お越しいただいた三崎裕太さんにですね、1億円という寄付を賜りましてですね、そして彼はですね、彼自身も私どもにとっては若者なんですけれども、さらにもっと若い人々をですね、応援したい。新型コロナウイルスの影響で来場制限をかける必要がある集客イベントにおいて、チケットの高額転売が今よりも問題視される点に着目し、チケットの一定枚数をオークション方式にするという新しい形態のチケット販売サービスについて発表されました。田中さんはご実家が足場の建設事業をされているということから、その足場を活用し新たなビジネスに挑戦したいと思い、ビジネスコンテストにエントリーされました。スイカ好きが投じて今年スイカ専門店甘いスイカを立ち上げました。甘いスイカは全国各地に新鮮かつ甘くて美味しいスイカを届けるサービスです。三崎裕太若者の未来応援基金ビジネスコンテスト最優秀賞はブランドスイカ専門店甘いスイカを発表した佐藤健さんです。おめでとうございます。おめでとうございます。この度は最優秀賞に選んでいただきありがとうございます。私はスイカ業界に貢献したくて、この甘いスイカというサービスを立ち上げました。近年、農業全体でですね、後継者不足が問題視されておりますが、中でもスイカ業界は深刻です。理由はいくつかあるんですけれども、実際に出ている数値として、ここ10年で全体の半分以上のスイカ農家さんがスイカの栽培をやめられているというデータがあります。まさに今スイカ業界は危機的状況にあります。この状況を乗り越えるべく、これまで私が行ってきた活動、今後の見通しなど精一杯プレゼンさせていただきました。ご評価いただきありがとうございます。私の夢は一人でも多くの方に、一人でも多くのスイカ好きを増やし、日本の美味しいスイカを世界中に広めていくことです。そして安全で価値のある食べ物が適正な評価をされる、そんな社会になることを望んでおります。事業を立ち上げる前は、さまざまなリスクを考えて、頭でっかちになってしまって、失敗するんじゃないかとか、批判されるんじゃないかとか、そういう得体の知れない不安でいっぱいになって、怯えておりました。実際に事業を始めてからもですね、まだ経験浅いんですけれども、壁にぶつかることが多くあったりとか、お叱りいただくことも多くありました。しかしですね、それと同時に一緒に夢を見る仲間に出会いました。応援してくれるファンの方に出会いました。そして、事業を通して素敵な農家さんだったり、お客様に出会うことができました。今なら経営は楽しいと胸を張って言えます。私にとって、三崎さんはですね、そう思わせてくれた方で、夢を力強く後押ししてくださった恩人です。後に続く未来の日本の未来ある若者にですね、経営の素晴らしさや楽しさといったものを見せていけるよう、今後とも熱心に取り組んで、事業を通して社会に還元していきたいと思います。ぜひ応援よろしくお願いいたします。ありがとうございました。この基金は日本における新型コロナウイルス感染症の影響で夢を閉ざされてしまった学生や起業後ですね、困難に立たされている若手経営者など、日本のこれからの未来を支える若者の対象に助成金による支援を行うことを目的としています。そしてその基金の助成に基づくプロジェクトの第1弾がこのビジネスコンテストの開催でした。約1ヶ月という大変短い応募期間だったんですが、夢や希望を持った約200人以上のですね、若者からエントリーがありました。
そして本日表彰された 6名には100万円から1000万円の助成金が贈られます。このビジネスコンテストに若者たちが勇気を持ってチャレンジしてくれたこと、私は本当に大変嬉しく思います。またこの助成金が若者の夢を叶えるきっかけになればと、心から思っております。私もたくさんのビジネスにチャレンジしてきました。成功することもあれば失敗することもありました。そこで大切なの、僕が思う大切なことはですね、失敗を恐れず挑戦することだと思っています。皆さんは本当にまだまだ若いです。この助成金をもとに失敗を恐れず自分の夢をどうか挑戦してください。そして叶えてください。きっと明るい未来が待っていると思います。私はこれからも若者たちが未来に明るい希望を持って毎日を生きられるように全力で応援していきたいなと思います。本日は誠にありがとうございました。今の若い方たちがね、本当にいろんなことに、着眼して、そしてイマジネーションを持って、研究して、いろんな失敗も繰り返されると思うんですけれども、本当に一心不乱に自分が何か作ろう、見つけようっている方がこんなにたくさんいて、努力の結果を出して、そして審査員の方たちがそれを見つけてあげるっていう、そして裕太君のようにそういう人たちを、恵まれないというか、もっと方たちなのかそれは知りませんけれども、資金を出してあげる、支援をしてあげるっていうことは本当にいいことだなと思いますね。心温まる、ね、もう毎日新聞見て暮らしな人間がたくさんいる中で、もうこういう人たちもいるんだって気持ちがいいです。そうですね、僕はちょっとこういう世界とあまり触れたことがないので、簡単に言うと、よくね、インターネットの世界とか、今いろんなビジネスをやってる人を、ビジネスをやってる人間が支援するというようなことがある話っていうのは聞くじゃないですか。聞くけれども、なんか実際にそういう人にお会いしたことがなかったので、なんて言ったらいいんですかね。あ、本当に生息してたんやみたいな。わかります。なんか話には聞いてたけど、実際ね、会うまで本当かどうかわからないんで、ちょっとそういう意味では今日は何ですか。なんか今まで僕が住んでるのと違う世界に入ってきたみたいな気分でした。ね、やっぱり美咲さんがこういうことをなさるって、ご自分の成功したものをこういう形で社会に還元するっていうことは本当に素晴らしいことだと思います。なんか変なことしないようにね。そうですね、その国家レベルっていうほどの壮大な思いというよりは、やっぱり僕は20代の時にですね、自分のためにすごくお金を稼いできたんですよ。それでいろんなことがあって、いろんなことがあったんですけど、30代になるとですね、今度は社会のためにお金を稼いで使おうって思いました。本当に僕 20代当時の、ね、僕がこんなことやってるとはまさか夢にも思わなかったんですけど、やっぱりこう自分のためにお金を稼いだ、末路というんですかね、その結果があまりいいものではなかったんで、こういう社会貢献活動を通じて何かしらこう自分自身も関わっていきたいなと思いますし、社会も力ながら変えていけたらなと思ったんです。もう見直しましたよ、私は。ありがとうございます。